今日もマイクラの世界で特訓だぜ。あれはなんか見覚えのある建物が。はぁはぁ、待っておったぞ勇者さんたち。都市伝説博士。この人は都市伝説博士、マイクラの世界で都市伝説を研究しているちょっと癖の強いおじさんだ。最近出番多くねえか。うん、多いね。はあ、当然じゃ。都市伝説と言ったらわししかおらんじゃろ。どうじゃ、嬉しいじゃろ。まあ、2% くらい。ん？というか、研究所ってこんなところに立ってましたっけ？よくぞ気づいたのじゃ。今回のターゲットが出そうなところに立て直したのじゃ。1週間もかかっちゃったのじゃ。気合がすごいな。それで今回は何の都市伝説を調査すんだ？今回はブラッドエンダーマンを調査するのじゃ。ブラッドエンダーマン？とその前に、ブラッドエンダーマンを知ってるよって人はチャンネル登録と高評価ボタンを押してくれよな。で、ブラッドエンダーマンってなんだ？前に調査したブラッドゴーレムとかブラッドエボーカーと関係がありそうですね。ああ、それらと同様の血まみれの都市伝説キャラじゃな。仲間といって差し支えないじゃろう。ブラッドゴーレムとブラッドエボーカーが出てくる動画はこちら。よかったら見てみてね。ってことは普通のエンダーマンより強えってことか？おそらくそうじゃ。というわけで勇者さんたち、今回もよろしく頼むのじゃ。わかった。俺たちはたくさん都市伝説を調査してきたからな。余裕余裕。青いトコタン、今回もやってやろうぜ。トコタン頑張れ。まあやるしかないからね。それで今回はどうやって調査を進めていくんですか？はあ、ブラッドエンダーマンにはこの研究所がある森とネザーに出現したという報告が多いのじゃ。なるほど。そんじゃ早速森を調査しようぜ。ぜあ、ちょっと待ってよ。ダメだ、ブラッドエンダーマンどこにもいねえ。全然見つかる気がしないね。はあ、森は広いからな。そんな簡単には見つからんのじゃ。これは大変な調査になりそうだ。そうだ、さっき博士ネザーでも目撃情報があるって言ってたよな。うん、言ってたね。じゃあ気分転換も兼ねてネザーを探してみようぜ。うん、悪くないのじゃ。あ、でもネザーに行くにはネザーゲートを作らねえとな。作った。いつの間に？相変わらず早いね、トコタンは。さすがトコタン。よし、そんじゃ気を取り直してネザーに行くぞ。ああ。ネザーっていつ来ても不気味だぜ。おや、どうしたのトコタン。あそこ。ん？おい、今エンダーマンみたいなのがいたよな。うん、いた気がする。うひょー、どこなのじゃ。ああ、博士待ってくれよ。どうだ、なんかいたか？ダメじゃ、何もおらんのじゃ。見間違い？いや、確かに何かはいた気がするんだけど。エンダーマンはワープできっからな。逃げられちゃったのかもな。やっと見つけられたと思ったのにね。うん、あれはおかしいのじゃ。どうした博士？あれじゃ、あれを見るのじゃ。ネザーゲートか？なんかおかしいところあっか？あ、ネザーゲートの周りが草ブロックになってる。これはブラッドエンダーマンの仕業に違いないのじゃ。噂によるとネザーに草ブロックを運ぶという報告もあるからな。なるほど、確かにネザーに草ブロックはないですからね。じゃあやっぱりさっきのはブラッドエンダーマンだったのか？はあ、その可能性が高いのじゃ。ブラッドエンダーマンは現世へ移動したのかもしれん。勇者さんたち、現世へ急ぐのじゃ。ここってなんかなかったか？なんということじゃ。わしの研究所がなくなっておるのじゃ。一体どうして？これはブラッドエンダーマンの仕業かもしれんのじゃ。一週間かけて作った研究所を一瞬で消されちまったのじゃ。珍しく博士が落ち込んでる。まあまた作ればいいだろ。俺たちも手伝ってやっからよ。おや、どうしたのトコタン？おい、あんなところにピラミッドなんかあったか？いや、なかったはず。まさかあれもブラッドエンダーマンが？うん、もしかしたらブラッドエンダーマンは構造物さえもワープさせることができるかもしれんのじゃ。おいおい、マジかよ。すごい力だ。あ、でもそしたら博士の研究所もどっかにあるのかも。確かに、よかったな博士。よかったのじゃ。じゃあせっかくだしピラミッドの中を探索してみようぜ。ピラミッドにはチェストと TNT があるからね。取っておいて損はないかも。こうしてピラミッドで TNT などの素材を入手した僕たちはブラッドエンダーマンを求めて探索を続け、砂漠にまで調査範囲を広げていた。さあ、砂漠はじー。はあ、砂漠はエンダーマンがよくスポーンするバイオームじゃ。もしかしたらブラッドエンダーマンも来ておるかもしれん。気合い入れて捜索するのじゃ。あれ、これってエンドシティ？エンドシティってなんだ？エンドに
しかない構造物だよ。どうしてこんなところに。これもブラッドエンダーマンの仕業に違いないのじゃ。こんなところにエンドシティがあるなんて面白いのじゃ。ピラミッドみたいになんか使えそうな素材があったりすんのか。確かダイヤモンドの装備とかかなりいいアイテムが入手できたような。そうじゃな、レアなアイテムが必ずあるのじゃ。うひょー、取りに行こうぜ。うん、よっしゃー、めっちゃいい素材が取れたぞ。まさかダイヤのフル装備ができるなんてね。これならブラッドエンダーマンにも勝てちゃうかもな。はあはあ、相手の能力を利用して倒す、面白いのじゃ。うわー、出てこいブラッドエンダーマン。お、おい、あそこにいるのってブラッドエンダーマンじゃ。うひょー、やっと会えたのじゃ。本当に赤い血が流れてる。うわー、まずい、攻撃すぞ。うおー、どれ、どこだここ。ここ空の上だ。うわー、落ちる。あぶねー、助かったぜ。運よく水の上に着地できてよかった。わしらをワープさせるとは面白いのじゃ。くそー、そんなのありかよ。これじゃ攻撃なんかできねえぜ。だね、気づかれずに攻撃する方法を考えないと。うわ、ブラッドエンダーマンだ。え、くそ、ワープさせられる前に。ぬおりゃ。いや、博士、どこだ。あー、ってここは赤いブロックに囲まれた空間？お、葵も来たか。ヒロ、ここはどこなの？聞いて驚くな。おそらくブラッドエンダーマンの胃の中じゃ。胃の中？ってことは僕たち食べられちゃったってことですか？食べられたのか、胃の中にワープさせられたのかはわからんが、とにかくわしらはブラッドエンダーマンの餌になってしまったようじゃな。そんな、なんとかして出る方法を考えないと。そうじゃの、このままじゃとわしらは消化されてブラッドエンダーマンのうんちになってしまうのじゃ。うぎー、うんちになるなんてごめんだぜ。よし、こうなったら剣で内側から攻撃してみようぜ。うん、やってみよう。おりゃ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 ー、ダメだ、硬くて全然効いてる気がしねえ。剣じゃこの硬い壁はびくともしないね。もっと強力な攻撃ができればな。はいよ、 TNT。そうか、ピラミッドで取った TNT があったな。これならブラッドエンダーマンごとぶっ飛ばせるかもな。何を言っとるのじゃ。そんなことしたらわしらも爆発に巻き込まれてしまうのじゃ。ああ、そっか、じゃあ TNT は使えねえか。いや、いいかも。は？何言ってんだよ葵、マジで言ってんのか。うん、なぜなら僕たちはリスポーンできる。そうじゃった、忘れとったのじゃ。いやー、その手があったか。自滅作戦ってことだな。じゃ、一発で完璧にぶっ飛ばすために超強力な TNT があった方がいいよな。ってことは、そういうの作れるか。作った。うーん、天才。で、100倍 TNT、 TNT の100倍の威力だよ。まぜまぜしたらできた。まぜまぜ、そんなんで普通できないと思うけど。じゃあここに100倍 TNT をセットして、あとは着火するだけだ。みんな、心の準備はいいか。うん、とこたんはいつでも。わしもオッケーじゃ。よし、行くぜ。さらばだ、ブラッドエンダーマン。そして、ここは、うひょー、わしの研究所じゃ。リスポーンして帰ってきたのじゃ。おお、よかったな、博士。はあ、今回の調査はこれで終了じゃ。今回も素晴らしい活躍じゃったわい。こうして無事ブラッドエンダーマンの調査と討伐に成功した僕たちは元の世界に帰ることができたのであった。っていうか、